はい、どうも、おはようございます。チンカラ系 YouTuber のなべくんです。今日ですね、今日は、じゃん、なんと、オイル交換。はいです。オイル交換していきたいと思います。今日は、このね、道具でね、これね、ジョッキ、アストロ、こっちも、これは、これにオイルを入れるやつ。これもアストロ。これはね、これはそこで、どこだったっけ、オーバックスさん、オーバックスね、オーバックスさんということで、オール交換していきたいと思います。オイル抜いて、オイル抜いて、結構出るね。こんにちは。今買い物に行った。太陽か西豚か。どこ？ちょっと待って。あら、いいよ、りょうちゃんいいよ、いいよ。リコがいるよ。あら、りこちゃんがいるな。なんかそんな人。あ、ちっちゃかったのよ。